こんにちは、ヒロです。今回は今話題になっている動画生成 AI、配慮 AI を紹介します。動画生成 AI ってここ最近ですごいスピードで進化していて、いろんな動画生成 AI が登場しています。僕としてもいろんな生成 AI を触っているんですが、実際に使ってみると画質は綺麗なんだけど動き出すとなんか不自然とか、人物の表情がなんか硬いなってことが結構あります。そんな中で今回紹介する配慮 AI は、特に動きと表情の自然さがすごいと評判の生成 AI です。実際に使ってみて、なんというか AI 独特の違和感がかなり減っている印象です。今回はこの配慮 AI を使って実際にどれくらいクオリティの高い映像を作ることができるのか、さらに後半では画像生成で作ったキャラクターを固定したまま破綻せずに1本のショートムービーを作れるのかっていうのも検証していきたいと思います。それでは早速始めていきたいと思います。今回紹介する配慮 AI なんですが、最近配慮 2.3 がリリースされました。で、これの何がすごいかっていうと、他の AI と比べてここが強いと感じたポイントが3つあります。1つ目は人間の動作と表情のリアルさです。これまでの動画生成 AI では、人が歩くと足が滑っていたりとか、関節がありえない方向に曲がっちゃったりとかっていうことがあったんですが、配慮はちゃんと重力を感じる動きをしてくれてるって感じがします。あとは人間の表情です。目線の揺らぎとか、口元の細かい動きまで再現してくれているので、AI 特有の死んだ目にならずに、ちゃんと生きている人間のように見えます。実際、配慮 AI はアジア系の人物の生成を得意としている面があるみたいです。2つ目は、元画像を崩さない維持力です。映像制作をする上では、ここが一番重要かもしれません。自分が用意した画像をそのままのクオリティで動かすことができます。これも後ほど実際にやっているところをお見せします。3つ目は指示への従順性です。右手を上げてとか笑ってとか、そういった具体的な演技指導がかなり正確に取る印象です。まずは一番簡単なテキスト入力だけでどこまで作れるのかっていうのをいくつかジャンル別に作ってみたので、サクサク紹介していきます。ウェブサイトの背景にも使えそうな実写の風景動画やアニメ調の映像、あとは AI が苦手な F1 みたいな激しいアクションから雲の上のお茶会みたいなファンタジーな構成まで、プロンプトを入れるだけでこれだけの映像が一発で出てきます。たまに動きがおかしいなって時もあるにはあるんですが、そういった時でもプロンプトをより詳しく書いたり、この後紹介する画像から動画生成を使うことでかなり解消される印象です。で、生成する際に補助機能があって、プロンプト入力欄の右下にあるカメラのアイコン、ここには動きのプリセットがいくつか用意されています。これを使うとテキストでの表現が難しい動きとかも、これを選択するだけで追加することができます。その隣にはプロンプト自動最適化機能があって、これをオンにすることで簡単なプロンプト指示であっても、それをより詳しい指示に勝手に変えてくれます。例えばプロンプトに猫と打つだけで、これを AI がより詳細な解釈をしてくれて、例えば窓際で昼寝をする毛並みの綺麗なチャトラの猫のようにリッチにしてくれます。実際テキストから動画生成では、この機能をオンにしておいた方がクオリティがアップすることが多かったです。ちなみに後で紹介する画像から動画生成の場合は、オンでもオフでもどっちでもいい感じの生成をしてくれるので、実際は今やっているテキストから動画生成の方が効果が高い印象です。一つ気になった点としては、日本語で指示をした時にコミュニティガイドラインに引っかかってますってエラーがちょいちょい出ることです。結構普通の文章でも弾かれることがあるんですが、ただそういった時は英訳してから送ることでエラーが出なくなることがほとんどでした。正直なところ、テキストだけでこれだけのものが作れるのは便利なんですが、やっぱり自分が思い描いた通りの構図とか圧倒的な書き込み量を出そうとすると、テキスト入力よりも画像から動画生成の方がクオリティが高くなるのでおすすめです。特に配慮の画像を維持する力がすごく高いので、この方法との相性が抜群です。配慮内で画像生成ができるので、まずは元となる画像を生成していきます。生成モデルはいくつかありますが、やはりナノバナナプロが今のところ一番精度が高いと感じています。で、日本語のプロンプトで画像生成していくんですが、日本語の簡単なプロンプトであっても、かなり高品質な画像が生成されます。こんな感じでめちゃくちゃ高品質な画像が生成されました。これも本当に AI が本物か見分けがかなりつきにくいレベルまで来てるんじゃないかと思います。次にこの画像を使って動画を生成していきます。動画のプロンプトを書いていくんですが、めちゃくちゃ簡単な指示にしてみます。これで生成してみると、元画像を元にめちゃくちゃ自然な動画が生成されます。
実際テキストからの動画生成と比べても、生成のクオリティがもう一段階アップしたのがわかるかと思います。また、これまでの AI だと、動いた瞬間に、あれ誰これみたいな感じで、人が別人になっちゃったり、あとは背景が歪むなんてこともあったんですが、配慮 AI はかなり忠実に元の画像を維持してくれます。あとは動きの指示も忠実に再現してくれるというのがすごいです。これまでの動画生成 AI だと、こういう細かい動きの指示って結構無視されちゃうことが多かったんですが、配慮はかなり忠実に再現してくれてます。何回も生成し直す、いわゆるガチャの回数が減るんで、これはめちゃくちゃ助かります。単発の素材は綺麗に生成できましたが、もう少し踏み込んで、ストーリー性のある映像を作ってみたいと思います。ここでよくある課題が、シーンが変わるとキャラクターが別人の顔になってしまうという問題です。今回は画像生成 AI で作ったキャラクターをシーンが変わっても同一人物として動かせるかという検証をやってみました。まずは素材となる主人公を作ります。今回はこの赤いマントを目印にした旅人の画像を生成しました。次にシーンのイメージをいくつか作成していくんですが、作成した主人公の画像を参照画像に指定して、これを元に新しいシーンを作成します。こうすることで、この人物を使った新しいシーン画像の生成が可能になります。はい、あとはこの画像を使ってシーンごとに配慮で動画化していくだけです。ちなみにプロンプトに関してはジェミニーで生成しています。実際につなげて完成した映像がこちらです。これまでの AI だとシーンが変わるたびに顔や服装が別人のようになっちゃうことが多かったんですが、今回の映像、最初の赤マントの旅人が最後まで破綻せずに一貫して維持して生成することができました。ドラゴンの鱗の質感とか風圧の表現もかなりリアルですし、こうやって静止画を挟むことでキャラクターを固定したまま僕みたいな素人でも映画レベルの動画が一瞬で作れるのはマジですごすぎます。今回紹介した配慮 AI でハイクオリティな動画素材を作るのもいいですし、自分の考えたオリジナルの世界観を映像作品にするっていうのも面白いかと思います。特にハイロー 2.3 のクオリティの高さは、クリエイターにとってかなり強力な武器になるんじゃないかと思います。気になった方は概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひ触ってみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。